2016年に石川佳純さんは一般人男性と熱愛がスクープされました。下から見上げる女性は目尻を下げて、おせんべい食べる？と駅構内の売店で買ったばかりのせんべいを差し出す。男性をじっと見つめ一緒にせんべいを頬張る女性。実は女子卓球界のアイドル石川佳純である。12月12日発売の週刊ポストが2ショットを報じている。当時の報道では石川佳純さんがおせんべい食べる？と聞いたり、とても仲いい様子が報道されました。池袋で買い物をしていた石川佳純さんと男性はお似合いということで、石川佳純さんの彼氏と認識されるようになりました。石川佳純と一般人男性の熱愛は誤報。残念ながら石川佳純さんと一般人男性さんの交際の事実は確認できませんでした。前述した通り熱愛報道があったのですが、この場には石川佳純さんの妹もおり、3人でカラオケを楽しんでいたとのこと。実際に石川佳純さんの事務所は交際を否定しています。その男性は NHK 大阪放送局のディレクターで石川を担当している方です。交際という事実はありません。事務所も母親も食事をしたことを把握しています。石川佳純さんと男性の交際はないということになりますね。石川佳純さんと実際にマスコミに報道された彼氏は1名います。歴代彼氏一覧にも記載した一般人男性です。熱愛報道はされたものの、こちらは誤報であることが判明しています。2人目の男性は馬龍さんです。石川佳純さんと馬龍さんが噂になった原因はインタビューがきっかけです。2014年にダブルスで中国選手と組むならという質問に対して、石川佳純さんは馬龍選手がいいですと答えました。当時馬龍選手は世界ランク2位のトップ選手だったことと、石川佳純さんは異性の名前を出したことがなかったことから噂へと発展しました。また2016年のリオオリンピックで優勝した馬龍さんは手でハートマークを作ったことで話題になりました。この行為は石川佳純さんへ向けられたものではと一気に噂が広まりました。石川佳純と馬龍の熱愛は噂だけ。残念ながら石川佳純さんと馬龍さんの交際の事実は確認できませんでした。石川佳純さんは元踊り地馬龍さんの大ファンだったとのこと。日本の卓球女子代表の石川佳純も馬龍のファンであることを公言していることも伝えている。憧れの選手の名前を挙げたということですね。また馬龍さんが手で作ったハートマークは自分に向けたメッセージと馬龍さん自身が否定しています。馬龍さんは2017年に8年お付き合いしていた女性と結婚しています。さらに2017年12月には第一子となる男の子にも恵まれ、馬龍さんの SNS には幸せな様子が投稿されています。この石川佳純さんと馬龍さんの熱愛については主に中国メディアが報道しており、馬龍さんと奥さんのツーショットを持って石川佳純が失恋とデマ情報も流していました。石川佳純さんと馬龍さんの熱愛は中国メディアが一方的に暴走しただけということですね。石川佳純さんの彼氏として噂になった4人目の男性は大谷翔平さんです。石川佳純さんと大谷翔平さんが噂になった原因は大谷翔平さんの発言がきっかけです。2014年に行われたプロスポーツ授賞式にて、同じテーブルで隣の席だった石川佳純さんと大谷翔平さん、後に行われたインタビューで大谷翔平さんは石川佳純さんのことを綺麗な方と答えています。直接会ったのは初めてですし、すごく綺麗な方でとても優しかったです。大谷翔平さんはスポーティーで爽やかな女性が好みということで、石川佳純さんとお似合いと話題になりました。石川佳純と大谷翔平の熱愛は噂だけ。残念ながら石川佳純さんと大谷翔平さんの交際の事実は確認できませんでした。プロスポーツ授賞式以降、石川佳純さんと大谷翔平さんの目撃情報などはありません。視聴者の間で石川佳純さんと大谷翔平さんがお似合いと噂になっただけのようですね。
石川佳純さんの彼氏として噂になった5人目の男性は内山隆さんです。石川佳純さんと内山隆さんが噂になった原因は内山隆さんのブログがきっかけです。ブログの中で石川佳純さんがジムに来てくれたことを報告しています。石川佳純選手が帰国した日にわざわざ渡辺ジムに来てくれました。試合と長旅で疲れてるだろうに本当に嬉しい限りです。普段から石川佳純さんは内山隆さんの試合にも足を運んでいるようです。仲が良いことことから交際の噂へと発展しました。石川佳純と内山隆の熱愛は嘘。残念ながら石川佳純さんと内山隆さんの交際の事実は確認できませんでした。石川佳純さんは内山隆さんの試合を家族で観戦に訪れていることが後ほど報道されています。このことから石川佳純さんと内山隆さんは家族ぐるみで関係があると言われています。石川佳純さんの彼氏として噂になった6人目の男性は錦織圭さんです。石川佳純さんと錦織圭さんが噂になった原因は仲良しな様子がきっかけです。石川佳純さんと錦織圭さんはリオオリンピックの公式スポンサー P&G のイベントに出席。その際に石川佳純さんはテニスがうまいと錦織圭さんは話しており、石川佳純さんはテレビで見るよりボールの威力がすごいと話しています。この様子から石川佳純さんと錦織圭さんは仲が良いと言われ交際へと発展しました。石川佳純と錦織圭の熱愛はデマ。残念ながら石川佳純さんと錦織圭さんの交際の事実は確認できませんでした。確かにインタビューに答えている様子はとても仲いい様子がうかがえました。その様子を石川佳純と錦織圭が交流と報じたのですが、一部で石川佳純と錦織圭が交際と間違って拡散されてしまいました。ちなみに錦織圭さんは約6年交際した元モデル山内部さんと2020年12月に結婚したことを報告しています。プロテニスプレイヤーの錦織圭選手が26日自身のインスタグラムを更新、元モデルの妻舞さんと結婚式を行ったことを報告した。石川佳純さんの彼氏として噂になった7人目の男性は一般人男性です。文石川佳純さんと一般人男性さんが噂になった原因は熱愛報道がきっかけです。石川佳純さんの彼氏として噂になった8人目の男性は吉村真晴さんです。石川佳純さんと吉村真晴さんが噂になった原因は試合時のハグがきっかけです。石川佳純さんは吉村真晴さんと2017年の世界卓球ドイツ大会でペアを組んでいます。当時石川吉村ペアは48年ぶりの金メダルを獲得し優勝、感極まり試合中に熱いハグを交わし、吉村真晴さんが石川佳純さんの頭をポンポンするシーンもありました。石川佳純さんと吉村真晴さんが美男美女でお似合いと話題になり交際の噂へと発展しました。石川佳純と吉村真晴の熱愛は噂だけ。残念ながら石川佳純さんと吉村真晴さんの交際の事実は確認できませんでした。試合後石川佳純さんと吉村真晴さんのツーショットや目撃情報はありません。また吉村真晴さんは2016年に一般女性と結婚したことを報告しています。やはりただの噂に過ぎないということになりますね。石川佳純さんの彼氏として噂になった9人目の男性は森下雅人さんです。石川佳純さんと森下雅人さんが噂になった原因は写真がきっかけです。2021年に開催された東京オリンピックで石川佳純さんと森下雅人さんは日本人選手団として活躍していました。その時一緒に撮った写真が多くアップされ、石川佳純さんと森下雅人さんの雰囲気がお似合いとして交際の噂へと発展しました。石川佳純と森下雅人の熱愛はデマ。残念ながら石川佳純さんと森下雅人さんの交際の事実は確認できませんでした。実際に石川佳純さんと森下雅人の目撃情報はありません。
ただの噂に過ぎなかったということですね。過去に一度熱愛報道があった石川佳純さんですが、現在は彼氏はいるのでしょうか。調べたところ、石川佳純さんには現在熱愛報道はないため、恋人はいないと思います。過去に石川佳純さんは、東京五輪までは卓球に集中したいと話していました。もうすでに東京オリンピックは終了しているので、恋愛に目を向けるのかもしれませんね。石川佳純さんのことを調べていくと、結婚や婚約といったワードが目に留まります。 SNS でもファンの間でもうすぐ結婚するのではなんて憶測も多く立てられていますが、果たして石川さんの結婚説は本当なのでしょうか。昔から可愛いと評判でしたが、最近では可愛い系というより美人さんになられたので、ますます結婚が近いのではと想像してしまうのかもしれません。しかし、石川さん本人や事務所などからは特に結婚についての言及は今のところされていません。最近は週刊誌などでも特にスクープされていないため、結婚が近いのかどうかや婚約しているかの情報は確認できませんでした。最後までご視聴いただきありがとうございました。何かございましたらコメントください。よかったら高評価とチャンネル登録もよろしくお願いします。ではまた次回でお会いしましょう。お笑いコンビトータルテンボスらが19日都内で BS 吉本の10月期の改編発表会に出席した。2人が月曜 MC を務める同局の看板番組チーキーズ A55 の生放送中に、10月3日から新番組3本をスタートさせることや24時間の放送タイムテーブルが整ったことなどを発表。チーキーズも10月から30分の拡大となる地方創生をテーマにした同番組だが、藤田健介は2人で身銭を切って伊豆の空き家を買いまして、別荘地にある180坪の廃墟をタレントのゴルフ合宿などの際に活用するゴルファーズハウスとして建て直すプロジェクトが進行中であることを紹介。番組内で今後も紹介していくという。トータルは同局で2本のレギュラー番組を抱えるが、大村智博はいい意味でも悪い意味でもいじられている。千鳥のノブにゲストで来てくれと言ったら断られましたと笑いを誘った。今後番組に招きたいゲストについて、野球好きの藤田は村上宗隆選手かアーロンジャッジに来てほしいと日米のホームランバッターにラブコール。大村は大谷翔平選手ならあるかもしれない、お姉さんの結婚式に呼ばれた縁もあるしと、岩手花巻市の式典に過去出演したことから交流があることを明かし、報道陣を驚かせた。大谷とトライしたい企画について、大村がまずゴルファーズハウスの草むしりからお願いしたいと話すと、藤田も鎌を持ってスイングしてほしいと悪乗り。我に返った2人はマジで怒られる、真に受ける人がいるからと後悔していた。アメリカメジャーリーグで現在大活躍中の二刀流大谷翔平選手、野球を始めてから、そして高校野球から最前線で活躍を続ける大谷選手には、両親や兄弟などの家族の支えがありました。一流選手の父親や母親がどのような人なのか、どういった子育てをすると大谷翔平選手のような素晴らしい選手となるのか、興味が湧きますよね。そこでこの記事では、大谷翔平の両親の職業、兄弟などの家族構成、大谷翔平選手を育てた父親母親の子育て法や教育法について取り上げたいと思います。まず、大谷翔平選手を育て上げた両親はどのような方々なのでしょうか。メディアに出てくることがほとんどないため気になる人は多いでしょう。まずは大谷翔平選手の両親の職業について見ていきましょう。大谷翔平選手の父親は現在、
岩手県伊沢郡近ヶ崎町の中学硬式野球チーム金ヶ崎リトルシニアの監督を務めています。大谷選手の父も中学時代から野球で活躍し、岩手県の黒沢尻工業高校で甲子園を目指していました。高校卒業後は三菱重工横浜に入社し、社会人野球をしながらプロを目指していました。しかし怪我のため24歳の頃野球を諦め、地元岩手の金ヶ崎町のトヨタの工場で働くことに。大谷翔平選手の母親は現在専業主婦です。大谷選手の母も父と同じく三菱重工横浜にてバドミントン選手として活躍していました。子供たちが小学校に上がる頃から焼肉屋でパートとして働いていましたが、大谷翔平選手がメジャー挑戦をした2018年に仕事は辞めています。大谷翔平選手の父の名前は大谷哲さんです。身長が182センチメートルと長身な哲さん。黒沢尻工業高校では外野手として活躍されました。三菱重工横浜で奥様となる大谷翔平選手の母である大谷佳代子さんと出会い、その後結婚されました。結婚後は仕事が忙しく、特に大谷選手の兄には十分なことをしてあげられなかったという思いもあり、大谷翔平選手にはきちんと向き合える時間を作ったそうです。大谷翔平選手の母の名は大谷佳代子さんです。佳代子さんは神奈川県横浜市出身。小学校5年生の頃からバドミントンを始め、中学時代には全国大会の団体で準優勝を果たしています。さらに高校時代は国体や高校総体への出場経験も持っています。佳代子さんは身長が170センチメートルと長身です。夫の哲さんも182センチメートルですから、大谷翔平選手が193センチメートルと長身なのもうなずけますね。続いて大谷翔平選手の兄弟についてや家族構成を見ていきましょう。大谷翔平選手の家族構成は父母兄姉の5人家族です。大谷翔平選手は先述したように元アスリートの両親のもとに誕生しました。さらに大谷翔平選手には6歳年上の兄と2歳年上の姉がいます。大谷翔平選手の7歳年上の兄は大谷隆太さんと言います。大谷選手に同じく長身で187センチメートルあります。兄の隆太さんは幼い頃から野球を始め、独立リーグ高知ファイティングドッグスで活躍していました。現在はトヨタ自動車東日本で監督兼選手として活躍しています。大谷翔平選手の2歳年上の姉は大谷由香さんと言います。母親の佳代子さんと同じように長身で167センチメートルあります。姉の由香さんは身長を生かして高校ではバレーボール部で活動していました。その後看護師専門学校へ通い看護師をしていたようです。そして2020年1月に大谷翔平選手の母校である花巻東高校の野球部部長の笹賀博之さんと結婚されました。大谷翔平選手のような素晴らしいアスリートを育てた両親はどのような子育て法や教育をしていたのでしょうか。今の大谷翔平選手を作り上げた両親の子育ての方針を3つ紹介していきます。大谷翔平選手が物おじせず、メジャーリーグや日本代表としての試合で活躍できるメンタリティはどこから来るのか気になりますね。大谷選手だけでなく、世界で活躍するトップアスリートたちの両親の多くは子供の前で夫婦喧嘩をしないと言われています。両親自身も冷静でゆとりある心があれば夫婦喧嘩には発展しないですから、そういった夫婦関係も大谷翔平選手が育っていく過程で良い影響を与えたのでしょう。続いての大谷翔平選手の両親の子育て方は、
子供を叱らないということ。夫婦喧嘩をしないとも似ているかもしれませんが、大谷選手は父の鉄さんに叱られたことは野球のこと以外ではないのです。また野球のこともグラウンドでは話しますが、家に野球の話を持ち込むことはしなかったようです。大谷翔平選手の両親の子育て法の3つ目は、子供の自主性を尊重するということ。大谷選手の父の鉄さんは野球に携わってきたため、普通なら口出しをしたくなるようなこともあるでしょう。しかし鉄さんは練習に行けなどいうことは絶対にしなかったようです。また頭ごなしに否定することはしないことで、個性を大切に育てていきました。今回は大谷翔平選手の両親の職業や兄弟などの家族構成、さらには子育て方法や教育方針についてお届けしました。大谷翔平選手の父母ともに元アスリートで、高身長であることが体格に恵まれた今の姿になったのでしょう。さらに、両親の子供の自主性を重んじる子育て、法の凄さがよくわかりましたね。同じように子供を育てたいと思ってもなかなかうまくはいかないもので、大谷選手の両親の凄さを非常に感じました。2022年の年俸が550万ドルですので、2450万ドルアップ。日本円では37億円もアップしています。これは過去にメジャーリーグで活躍したイチローさんや松井秀喜さんをしのいで、日本人選手の中で歴代トップの年俸です。日本のプロ野球での年俸からメジャーリーグでの年俸まで、大谷翔平選手のこれまでの年俸の推移を見ていきましょう。2012年、大谷翔平選手が花巻東高校3年生の時、日本ハムファイターズ栗山英樹さんの指名を受け、2013年にドラフト1位で入団。打者と投手の二刀流で前例のないプロ野球生活を歩んできた大谷翔平選手、日本での年俸は5年間右肩上がりで、2017年には2億7000万円の年俸となりました。2017年、大谷翔平選手は夢だったメジャーリーグでの挑戦を決断。2018年からロサンゼルスエンゼルスでメジャーリーガーとしての人生がスタートします。ですが、メジャーリーグ1年目の年俸は54万5000ドル。日本円で6100万円と日本での年俸から2億円もの大幅な下げとなってしまいました。これは口述しますが、安すぎる年俸はメジャーリーグでの規定によるもので致し方ありませんでした。2019年までは大型契約が結べず、年俸は7200万円にとどまりました。2020年は70万ドルの年俸がコロナの影響で短期シーズンとなり、通常の 37% の年俸となり2700万円となりました。2021年からは大谷翔平選手の年俸は順調に上がり、2023年には前年度から7倍アップでサインとなりました。先述した通り、大谷翔平選手がメジャーへ挑戦してからの年俸が活躍と比例しても安すぎるのではないかと言われていました。大谷翔平選手の年俸の推移を見ていただくとお分かりいただける通り、メジャー挑戦1年目から3年目までの年俸は日本の年俸よりも低いですよね。実は MLB での労使協定でインターナショナルボーナスプールという俗に言う25歳ルールなるものがあります。25歳ルールはメジャー球団が国外の選手と契約するときに決められている規定です。そのため活躍のいかがに問わず最低保証額での契約となりました。年俸が43億円やスポンサー収入が47億円と総収入が90億円ともなる大谷翔平選手、最後までご視聴いただきありがとうございました。何かございましたらコメントください。よかったら高評価とチャンネル登録もよろしくお願いします。ではまた次回でお会いしましょう。
皆さん、こんにちは。マルモの掟で人気を博した子役芦田愛菜さんが、大谷翔平と結婚間近と言われている理由が？今日は、芦田愛菜さんのことについて紹介します。まずは、芦田愛菜さんの経歴とプロフィールから紹介します。芦田愛菜は、日本の女優、タレント、歌手、声優、ナレーター、兵庫県西宮市出身。ジョビキッズプロダクション所属、所属レコード会社はユニバーサルミュージック、WBC で日本の世界一に大貢献したエンゼルス、大谷翔平の将来の伴侶について、タレント山田邦子が様々な候補を列挙している。山田は4月4日公開の自身の YouTube 動画の中で、大谷の結婚相手を、誰なのかしらねえ、と勝手に大予想。身長193センチという長身を考慮し、大きい男の人って小さい女性が好きですよね、と持論を語ると、フリーアナの田中みな実や、女優上白石萌音、橋本環奈、広瀬すずら、比較的身長の低い人気女優の名前を挙げ、私は広瀬すずちゃんを推させていただきます。余計なお世話だけど、と話していました。しかし、大谷本人が日本ハム在籍時代にインタビューで答えていた好きな女性のタイプには背が高いスポーツをやっているスポーティーで爽やか知的で頭が良い控えめで誠実ハキハキした人などの要素が含まれていた。またチャラチャラした感じは女性も男性も苦手とのことで同じアスリートの中から相手を選ぶのではと考える人も多かった。一方、2016年11月配信のフラッシュ記事では、関係者の証言として、女性に関して、女子アナや芸能人は派手だから嫌だと、敬遠している、好みは誠実で控えめな子、それに頭がいいこと言っている、などと紹介。好みのタイプをしつこく聞かれると、当時まだ12歳だった女優芦田愛菜だと答えて、質問をはぐらかす場面もあったという、ネットでは、この芦田愛菜説を支持する声が今も根強く残っており、大谷翔平くんが誰と結婚したらみんな納得かを考えたけど、やっぱ芦田愛菜ちゃんじゃない？大谷翔平は成人して数年経った芦田愛菜と結婚したら満場一致で祝福されそう、などの反応があります。高身長には見えないですが、知的かつ聡明で控えめ。ハキハキと喋る、チャラさがないなどの合致した要素があります。好感度が抜群に高く、何よりも年齢的に、好みのタイプとして、はぐらかして名前を挙げるような、存在ではなくなっていることが、ネット民から支持される理由のようです。とはいえ、今はまだまだ野球に専念し、日々のハイレベルな戦いに集中しているようにしか見えない大谷。今年6月に19歳となる芦田が23から24歳になる4年後あたりにはもっとお似合いの声がヒートアップしていたりして、芦田愛菜さんが慶応義塾大学法学部への進学が決まったと3月4日付のスポーツ紙各紙が一斉に報じた。中学の頃から法学部を志望していたという昨年5月に一部女性紙などが報じた医学部内定のデマは何だったのか、途方れるしかないが、世間の医学部と法学部？理系と文系からして全く違うじゃないか、という反応もちょっと違う。法学部政治学科への内部進学は、医学部進学と紙一重の神業なのだ。慶応関係者が内部進学の実情を明かす、マナさんが通う慶応女子から医学部へ、内部進学できるのは、200人中4人、上位5位、6位の生徒さんは、他の付属校の成績上位者や慶応女子上位4人の生徒さんが、医学部を志望しなければ、幸運にも滑り込めるという狭き門です。日本人女性初の宇宙飛行士、向井千秋さんも、慶応女子出身ですが、医学部内部進学枠から漏れ、一般入試で医学部を受験して合格しているほど、慶応で内部進学というとチャラいイメージがありますが、医学部への内部進学は別格。今年の中学受験の慶応女子の偏差値は76でした。中学の受験勉強は長くて4年ですが、内部進学で医学部を目指すとなると、さらに6年間、偏差値76以上の再演と競り合って、
常に上位4人に入らねばならない医学部内部進学の次に難しいのが、マナさんが合格した法学部政治学科だ。慶応関係者が続ける医師には資質や体力が求められますから、成績優秀だからといってみんなが医学部を目指すわけではない。一般的に慶応女子の成績優秀者上位10名は医学部か法学部に内部進学します。中学入学時にマナさんが語っていた将来は病理や新薬研究をしたいという夢からして、医学部や薬学部を希望していたのは事実でしょう。ところが先ほど言ったように、医学部への内部進学は上位4人、外部受験をするなら芸能活動を諦めて医学部専門の進学塾に通わねばならない。マナさんが頭が良いと思うのは、そこで子供時代の夢を軌道修正して、不確定要素だらけの医学部内部進学から現実的な進路に変更したことです。その気になればさらに成績上位に食い込むこともできたでしょうが、在学中に女優を続ける決意を固めたのでしょう。現実的といっても6年間女優の仕事を続けながら成績上位者ベスト10にランクインし続けた結果、法学部政治学科に内部進学したのですから、内定の方を聞いてのけそりました。マナさんだけでなく、皇室では愛子内親王や悠仁親王も高校生の頃成績はトップクラスと、女性指揮者に北朝鮮の国営放送のような陳腐な表現で称賛されていたが、それもどうなのか。慶応女子にも学習院女子にもお茶の水付属、筑波大付属にも平凡なモブキャラなどいないマナさんや、同じく慶応への入学が決まった鈴木福さんと一緒に12年前テレビの前で〇〇もりもりを歌って踊っていた受験生前手が3年間不自由を余儀なくされた新型コロナとの戦いに勝った自らの人生の主人公なのだ。芦田愛菜について、一部のネットニュースが来春医学部進学内定と報じた。芦田が名門私立 A 女子高校に通う再演であることはつとに知られているが、医学部進学とはどういうことか。系列大学の医学部に内部進学する予定だというのですが、3年生になったばかりの時期に学部が決まるのは早すぎるでしょう。テレビ局も所属事務所から何も聞いていません。ただ実際に学校の成績が学年で一桁レベルというのは確かだそうです。 A 女子高校から系列の医学部にエスカレーターで進学できるのはわずかに5人だけ。高校2年生から3年生の2学期までの期末テストと実力テストの結果によって学部は決定するそうだが、芸能活動と並行して医学部を狙える位置にいるとは並の優秀さではない。読者科のマナちゃんは文系のイメージですが、理系科目も得意なんです。医学部進学には化学、生物、物理の履修が必須ですが、それらでもマナちゃんの成績は学年でトップクラスだと聞いています。自宅には本格的な人体模型や魚の標本があるそうですよ。それにしても毎日のようにテレビで見かける芦田がどうやって勉強時間を確保しているのか。10社以上の CM に出演しているため芸能活動ばかりしているように思われますが、レギュラー番組は1本だけで休日中心に収録しています。また6月には主演映画が公開されますが、こちらも昨年の夏休みに撮影は終わっているんです。あくまでも学業が最優先で、現場でも休憩時間に試験勉強している。また今年はもう長期にわたるドラマや映画の仕事は一切受けていませんね。2023年3月5日、スポーツ報知が芦田愛菜さんの大学進学に関する新情報を掲載しました。女優の芦田愛菜が4月から大学生になることが4日、スポーツ報知の取材で分かった。中学から通っている名門私立高校の系列大学の法学部政治学科へ進学することがこのほど決まった。中学から通っている学校の系列大学へ進学されたとのこと。芦田愛菜さんの通う高校では3年間の成績や内申点などの結果を総合して上位の生徒から希望の学部に進めるかどうかが決まります。芦田愛菜さんは芸能活動を行いながらも
学業優先の生活で、日夜勉学の日々を重ねて、高校3年間は常に成績上位をキープしたとされています。また、ここ数年は学業を優先していたため、芦田愛菜さんの中では改めて演技への情熱が募っているともされています。これからは役者にも邁進していくとされていますので、今後の活動が楽しみですね。スポーツ報知などの週刊誌は芦田愛菜さんの進学先について、中学から通っている名門私立高校の系列大学の法学部政治学科へ進学と報じています。2020年時点の情報では、芦田愛菜さんの志望大学は慶応義塾大学 OR 京都大学の医学部とされていました。芦田愛菜さんが通っていた高校は慶応義塾女子高等学校です。今回は内部進学とのことですので、進学先は慶応大学ということですね。慶応大学法学部政治学科の偏差値67、日本の大学でもトップレベルの数値です。医学部への進学が報じられていた芦田愛菜さんでしたが、医学部進学は誤報であったことが分かりました。2022年11月25日の女性セブンでは、鈴木福さんの進学先と合わせて芦田愛菜さんの進学先に関する情報が掲載されました。華麗な二刀流の芦田の進学先として盛んに報じられたのが医学部だったが、関係者によれば医学部は誤報で、志望学部への進学に向け着々と準備中だという。その進学先は気になるところだが、実は芦田が通う付属高の母体となる大学は、冒頭で鈴木が合格を成し遂げた X 大学なのだ。最後までご視聴いただき、ありがとうございました。何かございましたらコメントください。よかったら高評価とチャンネル登録もよろしくお願いします。ではまた次回でお会いしましょう。